使えるあパリン、ハンター見事釣られたで俺に。みんな見てよこれ、爆速機関車やこれ、ダッシュ早いぞ、俺は早いぞ動き。ハンターいねえんだけど、ハンターおらへんぞ。え？親スポーンして、目的は一番遠い暗号機の封鎖かじゃ。ということはね。すげえみんな気づいた？俺このチーユーという VPN 使って、まあ、呪術回戦のために買ったんやけど、フェリアさんのためにね。で、これつけてんやけどさ、当たってる相手日本人だね。これちゃんと。ちゃんと日本っていうサーバーでやらしてくれてんだね、これね。すごいね。でも昔結構ね、入りづらかったんだよね、なんか。うん。制作として、日本国外からのなんたらなんたらたらたらだよ。うん。マジで。恐怖だそうです。はい。皆さん。恐怖でございました。皆さん、空軍 11% でございます。11%でございます。おい！で、救助できる、救助できる。ええ。はい。ええ。うますぎやろ。はい。うますぎやろ。はい。うますぎやろ。はい。俺がオフェンスじゃ。みんなこれがオフェンスじゃ。俺が旦那様のオフェンスじゃ。みんな。俺が旦那様のオフェンスじゃ。舐めてかかると終わるぜ。じゃあ最果てじゃい！最果てじゃい！うらっしゃー！たまー！うますぎやろつうかー。いや、これはもう救助しちゃダメだよ、もう俺を。残ったクズどもはね、無理。クズどもに俺の救助を任せたらあんねん。いや、うますぎて、うますぎてやばいね、ちょっと申し訳ないなぁ、ほんまに。ほんまみーや、人少なくなって緩和した。可能性あるね、確かに。確かに可能性ある。銃って。下手くそやなぁ。下手くそやなぁ。先に銃撃って、ハンター硬直して、そしたらお前は俺より後ろにおるわけよ。ね。あるいは開幕からも銃撃つんよ。ハンター出会い出して銃撃ったらハンター興奮使うしかないやん。そしたら攻撃すると硬直生まれてどうなるかというと、空軍は俺の後ろに走ることができるのよ。ね。無傷でそういう風にいきなり救助したところで、ハンターに対してプレッシャー一切与えれないの。興奮持ってんだから。興奮って分かってんじゃん、カス。気持ち悪い。ハンターはバカやけど、仲間もっとバカやわ。開幕即死心理、そしてうんこ救助クソ空軍。ね、そもそもこの場面ならね、救助せずに逃げるんですよ。うん。あと、心理学者が、なんていうのかな、空軍に対して笛を吹いて、ね、のんびりさ、船の上で解読しとこうよ。ね、お前開幕からさ、船選んでさ、即死してさ、で、結局お前また船戻ってさ、で、お前満タンでさ、で、結局お前追われた後もお前即死するんだろ、このカス。クソイライラするわ、マジで。チャンネル登録お願いします。はい、